こんにちは。札幌市円山動物園でゾウを担当している野村です。今回は定山渓ウィンターキャンプフェスティバルほっと一息焚き火で知るゾウにご参加いただきましてありがとうございます。今回ゾウが食べ残した枝を焚き火として使用していただくということで、せっかくの機会ですのでゾウについて少し詳しくなっていただければと思います。それでは動画をご覧ください。
について詳しくなれましたでしょうか。最後まで動画をご覧いただきましてありがとうございました。ぜひ丸山動物園に遊びに来て象をじっくり観察してみてください。お待ちしています。